この日結婚したばかりの2人は中国の少数民族ウイグルの若者です。人口12億の中国にはおよそ1億の少数民族がいます。少数民族の一つウイグルはかつてシルクロードの商人として活躍した民族です。中国ではウイグルの人々はウイグル族と呼ばれています。中国国内に住むウイグル族は760万人。ロシア民謡が若い2人の門出を祝います。ウイグル族は旧ソビエトとの国境地帯に住む少数民族なのです。